あ、独走できないですね。あ、後ろパターンね。いや、俺こっからでも1位取りたいですよ。取りたいです。取ったことあるんですか、ちなみに。あ、まあシーソー1位はあると思いますよ。あると思う。あると思いますよ。そんな落ちるよ、これ飛んで。うわあ、もうここら辺のもみくしゃ集団にいるときは弱いですよ。危ねえ。いや、もうだいぶトップ集団。トップ集団だったらこう、これさ、シーソー動いてね。そんなことねえか。シーソーは勝手に。そんなことねえか。人が乗ってるから動いちゃうのか。多分そうだと思うよ。いや、ほら、ね、見てくれさ、前の人たちのびのびとこの平坦の板をね、飛び交ってて楽しそうですね。楽そうです。とても。あ、じゃあ青行こうかな。いいね。確かに確かに、お前楽そうだな今回。おー、そうなんだ。あー、邪魔してんじゃねえか、あれ。おー、やめてー。あー、いや、邪魔してんな、あいつ。人が来ちゃうとな、シーソーの影響がすごいことになってくるからな。いや、一人邪魔してた、明らかに。ほんと板を斜めに倒すのしか。斜めにして。あ、ほんとだ。あー、いるよ、一人あそこ。なんだあいつ、あの野郎。あー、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 登れないもん、これ。すごい。あー、乗れない乗れない乗れない。あー、あー、無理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 。あんな、え、無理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 。ひたすらに左に傾けてるやつがいる。いるいるいる。頑張れ、右に渡るんだ。よし、止め。キュー、オッケー。だってもう2人しかゴールしてない、この時間で。結構やばくね。めっちゃ妨害しようとしてるやつがいるな。そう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 、妨害マンがいる。あ、まあ、もうここは人がいないから。おお、そうそう、あそこに、あそこのシーソーだけ斜めにしとくと通りづらいんじゃない。だから邪魔ポイントなんじゃない、あそこ。なるほど。あ、じゃあちょっと邪魔ポイントを考えるか、俺らも。いや、ここはもう無理だよ。無理か。うん、まあそうだよな。そこは両方あるから。あそこだってあそこ通るしかないじゃん。ほらほら、ま、ずっとあそこで。ほんとだ。うん、あそこほらみんな苦しんでる。あのピンクのとこだろ。そう、すげえ角度ついてるピンクのとこだろ。すごい角度ついてるところ。あそこずっとこれさ、時間オーバーになるんじゃね。あるの、時間オーバー。あるはず。あるんだ。うん、だってまだあんなとこにいるもんだ。そうそうそう、あそこだとみんな、ま、3人しかゴールしてないもん。あれどういったんだあれ。うん、あれ俺も行きたい。あ、行けるんだ。行けない。行けない。お、こっから。あ、すごいとこまで戻されるの。でも全然ゴールしない。ほら、やば、すげえ。あそこ邪魔ポイントだよ。めっちゃ妨害してるやついる。だってここ誰も来ないじゃん今ね。ゴール前めっちゃ人いるけど、ほら、あそこ。あ、あ、やっと、やっと、やっと来た。大量に来た。だからこれ42人だろ、うん、ゴールできる人が、うん、で今まだ4人しかゴールしてなくて。あ、やばくない。あ、よかった。これタイムアップあるぞ全然。じゃあゴールして見守ろうぜ。うあー、なんか相撲取ってますね。さあ今私6位ですけど。いや、さあ本当に42人通れるのか、ね。ああでもまあだいぶいってるね。ああ、そうだね。もう今多分誰か解除したね。はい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 。いや、すごかったな。すごいね、あんな妨害できるんだ、ね、知らなかった。誰か絶対妨害してたよね。してたね。 ひたすら飛び込んで自分がこう傾けて、うん、全員落とすみたいな。ねえ、こいつもずっと妨害してんな。あ、いや、ほんと時間かかってるわ。あ、ラウンドは時間オーバーです。マジで。なので、え、めちゃめちゃ落ちたね今ね。42人通れるとこだったんですけど。ああ、こんだけ。え、シーソーでこんな落ちるの初めてじゃない。すげえ。ゴールできれば、はい、まあ、ほぼほぼ通るんで。ほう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 。死なないことが大事なんですよ。なるほど。なので、私ここ実は初見ですね。あ、初見ですか、はい。どんどんね、スライムの海がね、はい、競り上がってくるんですね。はいはいはい、はい。なので、それに追いつかれないように、ここ第一のショートカットです。なるほどね。もうみんな通ってくじゃん。もうそう、みんな通ってくから、ちょっともみきちゃんなりようだったら、ちゃんと普通に正規のルートで行った方がいいかもしれないですね。はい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 、はい、はい。で、第2のショートカットがそこです。今恐竜、青い恐竜がいたとこで、ね、ここから行けるんですけど、はい、もうもみきちゃんにされるんで、ね、普通に行きます。はい、はい。ちょっと待ってちょっと待って、これで、はいはいはい、もうこれも続けて行っちゃおうかな。だいぶー、あー、はい、いいね、うまくな。ここ結構むずいね。うん、結構アスレチック感ある。うん、で、ここは普通に、普通にって言ってもまあまあきついね。そうね、ポール避けながら、はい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 。で、ここはいいんですけど、そこに、そこの2本目のとこに立たれると、うん、結構辛くて、はあはあはあ、邪魔ができると。邪魔ができる。あ、人を蹴落とすことができるんで、ほら、ああいうやつな。え、結構きついね、ここね。これきついね。大丈夫か。これちょっと、まあスライムがどんどん競り上がってきてますね。あ、ほんとだ、うん。さあ、待てよ。うわー、もう、 あ、やっば。うわ、危ない。おー、見せますね。まあまあゴールできりゃいいんで、ゆっくり行きましょう。ああ、もうゆっくり行くよ俺は、はい。ああ、もう落ちちゃダメだよ。はい。いや、ここ結構きつくない？結構きつい。丸太というか、ここで、ここちょっとつ滑ります。つるつるつる、ね、で、一応3つ目のショートカットがここ、ここ登れるんですけど、はい、普通に行きます私も。怖いんで、ちょっと余裕なくなってきたんで、ね、はい、はいはいはい、
は怖いね。はいはいはい、まあ、で、まあ、最後なんですけど、はいはい、あの右に落ちたら一撃死です。なので、まあ、落ちんなら左。なるほどね、はい、確かに右一撃だから。でこの振り子当たってもまあ両方あ一撃、こういうことね。あーパーフェクトマッチ、これはもう、はいはい、あのなんつうんでしょうね、もう覚えるだけなんで、うん、あのコツとかないんですけど、人を蹴落とす動きってのがあって、ほう、あのまあまあ普通に考えれば分かることで、違うとこ行くんだ最初に。なるほど、ね、で0秒になった瞬間にジャンプで正しいとこに行く、これで 人を釣れると。なるほどね、あまあ勝負かけんだったら3回目だね。1回目はさすがにみんな当てちゃうんで、ね、まあこれ最初2種類なんで、スイカとみかんの位置だけ覚えておいて、はいはいはい、まあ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 、さすがにね、さすがにここでは掴んで落としたりとか、いやーまあ難しいですね。なるほど、ね、あんまやっぱ動かないんで、はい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 、さあまあ覚えて、リンゴスイカチェリーな、はいはい、3種類ね、リンゴスイカチェリー、はい、リンゴスイカチェリー、はい、で、はいはいはい、こういうふうに移ってここだよみたいな、で0秒になったらこうジャンプで避けるっていう、うん、失敗した。失敗した。あー素晴らしいですね。あのここ解説一番したかったんです私。ほう、めちゃくちゃ解説したいとこだったんで。なるほどね、ちょっと嬉しいです。いきなりすごいっすよ、もうビビりますよハレムーンさん、私のプレイング見たら。じゃあ見つめようか。成長したねってなりますよ。戦闘じゃん、はい、戦闘なんですけど、はい、まずこのステージ、まず操作確認としてな、はいはいはい、まずここでこのポールに当たります。この指示の時点ここで当たるポールに、そうすると前に飛んで、で次が、ここに運がいいところ先に行けるんだ。なるほどね、ああポールに当たると飛ぶわけね。そうポールに当たると飛ぶんで、はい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 、まあ、こうやってわざと当たるのもあり、でここ空いてればこういう風に行っていいんだけど、はい、空いてなかった場合ね、はい、空いてなかったらこう混んでる時は、うん、ここにジャンプして掴みボタン、うん、そうするとパルクールみたいなのができるんですよ。はいはいはい、なるほどね。なのでここが黄色の男が混んでたら、うん、もう全然パルクール捕まっちゃっていい。そう捕まって入ってください、はいはい、でまあここはもうどうでもいいとして、はい、あはいはい、で、ここの3つのやつなんですけど、はい、当たらないところがあります。実はここ当たらない。おな、であっちもある、ね、あるんで、はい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 、まあそこをここをね通っていただいて、はははは、はい、で、次なんですけど、次はねとりあえず左行くのが安定です。なるほどね。右に行くと、うん、この真ん中で失敗したやつらが降ってくるんで混むんですよ。なるほど、ね、なのでいきなり左行くのがとりあえず安定。ははでも慣れてくると、ここに突撃することで、ヒヤヒヤロードということ、ヒヤヒヤロードって日本語版だとヒヤヒヤロードって言うんですけど、あ、日本語版、なるほどね。そう PS4 だとね日本語版、日本語があるんですよ。はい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 、まあ、ここは基本外れの床と当たりの床があって、当たりの床だったら、上に乗れます。外れの床だったら下に抜けます。なんか飛んでみたらいいね。ピュッ、あお、当たりを引きましたね。お、すごい当たりを開拓してるあいつ。じゃあここが多分大丈夫。ここはだ、あ、ダメなんだ。まあまあまあ、あ、これ下に落ちてもすぐ戻ってこれるんで。はいはいはい、はい、だけど、最後から2番目のところの、はいはい、そっからジャンプできちゃうわけね。そう、当たりが分かった時点で、はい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 、最前列にいないと、まあ、ほぼほぼ勝つことできませんっていう感じですね。もうここら辺からみんなもうお前が行け、お前が行けってなってますね。押し出してな。あ、行った行った。この正面大丈夫だと思うんだが、あ、ダメだったかい。あ、左か、左に行くか、左に展開していくかい。左に展開だね。一番奥なんてどうだい。あー、いいね、こっちがあるんだ。あー、もう行け、行ってくれ、頼む。お、ナイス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 。じゃあ次は、じゃあ次は、じゃあ次は、あと1個、あと1個、あと1個。右じゃねえか。いや、俺左だと、おー、右だー。右、右、もう一回右、もう一回右、もう一回右。どっかで置く。さあ、頼む。あと1個開拓してくれ、あと1個開拓してくれ。お前行ってくれ。ナイス。じゃあここですね、ここが正解。いやほーい、うおい、え、全員落ちた。タイムオーバー。あ、そうだね、お前。しかも落ちてたな俺ね。え、全滅。え、え、どういうこと。
さあ、さっきの全然疑惑のね、分かんなかった、ね、ちょっとリプレイを見させていただいて、さっきの試合、まあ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 、左に空いたよと。そうだね、左が、左これみんなで行くんだよな、これみんなで行って、みんなで行って、で左が空いて、で上に行くんだよな。そうで、まず一人なんか開拓してくれんだよ。はいはいはい、変えて上開拓してくれて、行くわっつって行って、行ってくれたよ、いいねと。で、これもう右が勝ちですね、多分そうですね、つって、ね、うん、勝ちですね、こう行くでしょ、行くでしょ、行くでしょ。で、お、ゴールしたね。あ、本当だ、2人ゴールしたね。これ、俺ら気づいてないけど、左側でルートがあるんだ。なるほど、全然気づいてねえや。で、ここで勝ったと思ったら左で、左の方にほら、ここにゴールがあるんだ。あー、ひどいね。バグとか言ってたけど、普通に、そう、バグじゃなくてタロの間抜けだったっていう。あー、なるほどなるほど。悲しいね。悲しいやつですね。